じゃあこれで。はい。広島県のエリザベスさんからいただきました。エリザベスさんいらっしゃる。私は、はい、美輪さんの歌を聴くと必ず風邪が治ります。おお、なるほどね、うん、やっぱなんかね、なんかが違うらしいですよ。持ってるの、なんかそのなんていうんですか、バスケット、それ違う、バスケットじゃなくてそのそういうそういうバスケだよね、それ。そう、違う、そういう諦めたらそこでおしまいですよ的な感じでしょう。違う違う周波数、そう、周波数みたいな、はいはいはい、そう、特殊なが、なんかこうあるらしいですよ。なんか三輪さんの声、はいはいはい、へー、うんうん、あ、そうなんだ、うんうん、でも風邪治るってすごいね、それ。じゃあ次いきますよ、うん、あ、じゃあこれ読んでください、これも。はい、東京都のニコニコネームありたんさんからいただきました、はい、最近私は眉毛を生やし始めました。なかったの、多分なかったんでしょうね。今までずっと全剃りしてたんですけど、あ、なるほどね、はい、生やし始めて驚いたことは、うん、額に汗をかいて流れ落ちても目に入らないことです。あ、お二人は眉毛のお手入れは自分でされているんですか、抜き派ですか、剃り派ですか、それともカット派ですか、ということですね、うんうんうん、なるほど。俺もでも一時全部なかったですからね。ですよね、昔、まあ、その撮影によってね、なくしたりとかもしてますよね。なくしたりとか、うんうん、あとこうヘアメイクに、うんうん、ちょっとなしでやってみないみたいな、眉毛剃ってみないみたいな、はいはいはい、どうしようかなって言ってる時にはもう片方なかったりね。あ勝手にね、うんうん、ないないない、もうないじゃんっていうのもありましたし、うんうんうん、まあでも最後です、ね、どっち派どっち派、うん、俺でも剃るかな。そうだね、剃り肌ですよね、はい、普通は。抜くと痛くない？痛い、うん、どっち？剃り派ですね。剃り派、うん、そう。カットは？カット？まあカットは、それどっち？どっちのこと聞いてんの？それは。え？どっちのこと聞いてんの？どっち？どっち？右か左かってこと？いや違くて、あ、まあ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 いいや。お前適当にお前なんかやけどだけさしてどっかどっか行くなよな、お前。すいませんでした。はい、ということで、はい、うん、メールまだまだ待っております。画面下のメールフォームから送ってください、はい、早いものですでに後半戦というか、うんうん、大丈夫これ今日時間全然大丈夫ですよ、大丈夫かな、うん、よし、全然。ということで爆裂ナイトメアでは続いてのコーナーに行きます、うん、マウスフィーリング、うん、この曲何この曲あったっけ、ダバダダバダみたいな、うん、はい、ということでこのコーナーを仕切ってくれるのは、はい、最近モンハンでハンターランク6になった番組ディレクターのつかっちゃんです、うん、はい、こんばんは、はい、お久しぶりです。お久しぶりです。お久しぶりです。はい、じゃあですね、はい、ナイトメアファンの皆さんこんばんは。今完全に今何を喋ればいいか見逃しちゃったんですけど、はい、塚本です、はい、では簡単にこのコーナーの説明をします、はい、これから2人にある質問をします。質問に答えない方は大音量の音楽がかかっているヘッドホンを装着、そして質問に答えた方が何を言ってるのか口の動きだけで当ててもらうというコーナーになっております、うん、じゃあでかい、早速いきたいと思います。声でかい、はい、今夜の質問は最近やっちゃった失敗ということです。お二人何かありますでしょうか、失敗は。最近ちょっと考えといていただいて、ちょっとこれを口の動きだけで当てるということをやりたいと思います、うんうん、最近の、はい、ちょっと話の見出しだけちょっと言っていただければと思いますんで。見出し、はい、最初こんなことがありましたっていう。ああ、うん、長くなっちゃうね多分話専用、まあね、はい、はいはい、話し出すと、うんうん、じゃあ初めはヘッドホンつけのよみさん、はい、からちょっとつけさせていただく、こちらになります、はい、これはもう周りの音が一切聞こえなくなるというヘッドホンでございます、うん、はい、じゃあですね音の方を、はい、入れさせていただきます、はい、はい、徐々に大きくしますよ、はい、そうそうそう、オッケー、聞こえ、ちょっとじゃあテストでちょっと喋りかけてみてください。お名前を、バッチリですはい、何も聞こえてないということですね。お名前をバッチリってどういうことじゃあ早速マウスフィーリングいきたいと思います。じゃあマウスフィーリングスタートです。ツアー初日、お尻にお尻にツアー初日、お尻に寝坊した、はい、イボができたえ、ダメ、違います。ツアー初日、朝に寝坊した、寝坊した、いいですよ。ツアー初日、朝に寝坊した、惜しい惜しい惜しい、ツアー初日、
ツアー初日寝坊した。撮影の日に。近い近い。ツアー初日取材日に。ラスト1回取材日に寝坊した。ラストチャンスです。ツアー初日。え、ツアー初日に住宅ローン。終了です。住宅ローン終了です。寝坊したは合ってた。寝坊したは合ってました。お、急に遠ざかった最後。急遠ざかった。じゃあ正解を。ツアー初日。あ、ツアー初日寝坊しちゃった。あ、ということでした。正解はじゃあ外れてしまったということ。惜しかったんですけどね。あ、惜しかったですね、はい、外れてしまった、うん、じゃあよみさんには罰ゲームということで、はい、今まで誰にも見せたことのないモノマネをカメラの前でちょっと。もうすんの。はい、もうですか。はい、誰にも見せたことないんでしょ。そう、誰も。俺も見たことないんでしょ。うん、見たことない。これ楽しいね。じゃあね、じゃあフルフルのモノマネをしたいと思います。じゃあそれ分かんない人多くない。いや、分かって、大体なんかそういうのがいるんだろうなっていうので、ちょっと後でちょっとググってください。じゃあモンスターハンターの。あ、そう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 、に出てくる。そう、フルフルのっていうモンスターがいるんですけど、はい、それのモノマネをします。いや、それ分かんのかな、はい、みんな。いいですか、全力でやっていただいて、はい、じゃあ3、2、1。はい。俺結構似てたと思うけど。あの、分からない方はちゃんと調べていただいて。結構似てた。ちょっと怒られるかもしれないですが、はい、じゃあ続いては攻守交代ということで、はい、じゃあヘッドホンをつけるのはじゃあ続いて棺さんとなります。どうぞ。はい、じゃあ今度はヨミさんの方が。はい、フルフル。絶対似てたと思うんだよな。じゃあ、あのヘッドホン今つけました。ちょっとずつ音を大きくして、ちょっとあの喋りかけてみてください。みーたん聞こえる？始まってる。じゃあ、あの、はい、じゃあ行きましょう。じゃあクイズスタートです。え、何何始まってんの？新曲のタイトルを。あ、始まってんの？新曲の。もう一回もう一回。新曲のタイトル。仕事。新曲のタイトルを。バーミリオンだっせーと。違う違う、新曲のタイトルを。バーミヤンだと思ってた。新曲の、うん、近い近い、新曲のタイトル。タイトル。これはバーミヤンだ。バーミリオン。あ、欲しいな。バーミヤン。バーミヤン。バーミヤン。ああ、だと。新曲のタイトルをバーミヤンだと思ってた。正解。どんどん分かんの。おやった。やった。すごい。大正解いたしました。すごいよ。まさかこんな間違いをしてた人がいるとはっていう。よくわかりましたね、今の。いや、なんか、なんていうの、パズルみたいにこう、新曲っていうの分かって、なんかタイトルって分かって。よかった。じゃあ、すごい。なんで俺いつも分かんないんだろう。いや、まあね、いつも、ボーカルですから、やっぱ口の動きいつもね、嫁さん。ああ、分かりやすい。見てるんですよね。新曲のタイトルをバーミヤンだと思ってた。いつまで。わかんない、あのラジオの収録まで。結構ガチで、まあ、収録じゃ終わってたってことですもんね、じゃあその時は。うん、え、だってレコーディングも終わってる状態でしょ。終わってた。だけど新曲バーミヤンの。そう、なんて読むんだろうなって思った。ずっとバーミヤン。そう。じゃあ、あの、それはあとは。なるほどね。メンバー同士で話し合っていただければと思います。はい、ということで以上マスフィーリングでした。